やった。やっぱこのなんか巻き髪すごい好評ですね。ファンの皆さん巻き髪好きなんかな。いや、端から端っぺ泣いてないや。巻き髪好き。皆さんってストレートよりも巻き髪の方が好きなんですか？なんか勝手にさ、ストレートの方が好きだと思ってた。リップ違うやつだけど塗っちゃった。端っこの方塗れてなかった。それぞれの好みか。なるほど。そうです。今日これね、ファンの方からいただいたんですよ。ずっと使ってる。ありがとうございます。もう1年半ぐらいずっと使ってます。かわいい。ちなみにポール&ジョーの鏡です。ポール&ジョーの鏡でございます。はい。まあ好みがいろいろあるのか。でもなんか田辺のファンの方はストレートよりも巻き髪が好きなイメージがある。まあこれは本当好みだと思うんだけど、田辺のファンの方はね、そういうイメージがあります。センスのいいファンです。そうなんです。タイムのファンの方センスいいんですよ。そう、YouTuber 風に紹介しました。カメラになんかついてる？ついてなくないですか？多分。なんかみっちゃんの雰囲気だと巻き髪。巻き髪がかかな。履かなげで似合う気がするかな。履かないですかね、田辺って履かない？あー、これですか？なんか黒いやつですか？これですか？この黒いやつですか？これね、後ろのね、ベッドのところに置いてあるね、ちょっと埋もれてるミッキーのぬいぐるみの耳 もしそれだったら。ゴミじゃないんですよ。ごめんなさい、ゴミじゃないんです。ミッキーの耳なんです。確かに気になるね。めっちゃ真っ白なのに唯一そこだけ黒いもんね。確かに気になる。言われたら食べも気になっちゃうな。耳なんです。出してあげたらね、なんか外に出てて、その別に汚いわけじゃないんですけど、そのね、やつでベッドの上上がりたくないから放置させてください。
何の話してたっけ。あ、そう、田辺って儚いっけっていう話です。田辺って儚いんですか。儚いってなんだろうね。儚いの言い方、田辺違うかな。儚いじゃないですか。儚いみたいな感じですか。どういうこと。言い方が違う。どういうこと。え、待って、バイトの人気のみっちゃんにプレゼントを買いたいんですけど、何が嬉しいですか。ダメです。初めてのお給料は自分に買ってください。ダメだよ。自分へのプレゼントにしよう。はかないみたいな感じですか。はかないって、はかないじゃないってことですか。え、どういうこと。はかない、あと、はかないって気持ち悪くないですか。はかない、あれですか、あの言い方って発音とかの問題じゃなくて、あれかな、強いとかそういう意味かな。みずき今はかない、はかないって言ったけど、そうじゃなくてはかないみたいなっていうことですか。こんばんは。田辺の言い方の問題だな、多分。発音じゃなくてね、多分そういうことですよね。確かにさっき田辺めっちゃ吐かない、吐かないですかね言ってた。あ、そういう言い方らしいです。田辺さ、歯矯正してるんだけどさ、なんか矯正にもさ、いろんなやり方ありますよね。多分歯をさ、こう後ろにこうやるのとさ、前にこうするのありますよね。わかんないけど、ないかな。矯正でさ、歯を広げ、こう下げる方か前に詰める方ありますよね。田辺さ、それで一本抜いてさ、この間ワイヤーが強くなったんですよ。強くなったらさ、まあ一本抜けたからしょうがないんだけどさ、こっちの歯めっちゃ隙間が空いてるんですよ。やだ。多分田辺の場合、こう前にこうやってる。いやでもなんでここに隙間が空くの。めっちゃさ気になるんですよ、こっち洗った時。ね、埋まるんですけど、もうちょっとしたらまた行くから埋まると思うんですけど、めっちゃ嫌なんですよ今のこの期間。なんか歯抜いたのは結構前、めっちゃ前、去年とか今年の1月とか、去年だと思う。めっちゃさ、そう、え、あんま気にな、言われなければ気にならないですか。めっちゃ気になるんですよね、田辺。だからしばらくこうやって笑おうかなと思って。いや、そんな笑い方はしないんですけど、肩したくなっちゃう、歯を見せないように。
こまで気にならないかな。言われなきゃ気にならなかった、じゃあ大丈夫だ。めっちゃ気になるんですよね、な自分だからだと思うんだけど、めっちゃ気になるんですよ。気にならない、じゃあいいや。じゃあ皆さんも気にしないでください。早くさ、早くってなってほしいな。あ、いや、そんなそんなにも考えて笑わないですね。変じゃないですか。だって初めて見た方とかにさ、あの顎しゃくれてる子誰って言われたくもないし。こんな笑い方はしないです。いちごを隙間に入れましょう。いちご隙間に入れたらなんか人食ったみたいになっちゃうじゃないですか。でもね、田辺ね、歯矯正したらちょっと顎しゃくれました。ちょっとしゃくれた。今日お仕事でこの髪型なの？この髪の毛、髪の毛とメイクとかは全部自分です。でもお仕事ありました。いや、顎ありにな、確かに、まあ、田辺顎ない人だからあれだけど、でもさ、顎ないって言ってもさ、顎あったわけじゃないの。前にちょっと顎が出たみたいな。別に顎が増えたわけではないんですよ。でも噛み合わせはめっちゃ変わりました。田辺下の歯だけしかつけてない時でめっちゃ変わりました。上の歯つけてない、つけてない時でもめっちゃ噛み合わせが変わった。多分前より笑い方が変わったと思うんですよね。あんま分かんないと思うけど。顎は増えません。メイクと髪もやった、自分でやりました。時間なくてめっちゃ急いでやりました。噛みやすくなって噛みにくいです。めちゃくちゃ噛みにくい。慣れては来ないですね。全然噛みにくいです。最近めちゃくちゃ食べるのが遅いです。なんでだろう。噛み合わせがまた変わったからかな。ワイヤーを変えてからまた遅くなったんですよ。噛み合わせが変わったから慣れてないからゆっくりになっちゃうのかな。メイクは言うていつもと一緒なんですけどね。顎の関節も違和感出たりする？それはないですね。それはあんまりないです。でも滑舌は悪くなりました。悪くなったからめっちゃ頑張ってます。めっちゃ滑舌悪くなった。舌足らずだったのが、舌足らずっていうか、なんか微妙にね、
そう、舌足らずかな、舌足らずだったのがもっと舌足らずになりました。多分鍵穴の時とかめっちゃわかると思います。いやだってさ、田辺みささいの時名前ちゃんと言えてた。それはさ、だって田辺みずきって毎日言ってる。毎日は言わないけど、公演の時毎回言うじゃないですか。田辺みずきです。みんなのハートを照らすのはみずき、いっちゃんこと田辺みずきですって言ってるからさ、それは言えますよ。他の人の名前だったら言えないけど。でも昔田辺瑞希も言えなかった。なんか田辺が言えなかった。田辺と、いや瑞希も言えなかった。なんか田辺瑞希ですみたいな感じだった。たびんた感じだった。多分他行が苦手なんですよ。田辺瑞希ですみたいな、瑞希ですみたいな。だからだいぶ話せるようになった方です。そう、成長したの、みずきも。言いにくい名前のメンバー、これ前誰かと話したな。言いやすい名前、言いにくい名前。でも一番言いやすい名前は、なんか一番言いやすいっていうか、言いやすい名前は誰だろう。でも多分チーム E のメンバーと話したんですよね。チーム E のメンバーの名前を話したから。石川かのんです。キャノンティーとかめっちゃ言いやすくない？石川かのんです。何だっけ、菅原さんとかな、誰かと話してたんです。鈴木ココナです。ココナさん言いにくいかな。鈴木ココナですってなっちゃいそう。相川ほのか、ほののさんもめっちゃ言いやすいってなった。相川ほのかです。まきこさん、斉藤まきこです。本当だ、まきこさんもめっちゃ言いやすいね。熊崎遥香です。熊崎さん、確かに。佐藤かおです。ココナさん言いにくい。鈴木ココナです。ココナさんはあんまり言いやすそうには言ってなくないですか。鈴木ココナですみたいな。ちょっとディスっちゃった。池田楓です。池田楓、カイニャもなんか微妙に池田楓ですってなっちゃいそう。家業ってやっぱ言いにくいんですよね。石川カノンです。でもカノンキャノンティはめっちゃ言いやすいんですよ。あ、ひなぴよは青いひなのですって言ってる。誰やっけ、みはるんだったかがひなぴよのモノマネをするときは口を開けて閉じないように話すとできるよって言ってて、青いひなおやす、青いひなおやす、今のはちょっと大げさだけどって言ってたから、それで真似してる。
でも末永さんってめちゃくちゃ滑舌いいイメージがある。めっちゃはっきり言ってるイメージがある。言葉を聞き取りやすくないですか、末永さん。末永さんめっちゃ滑舌いいですよね。聞き取りやすい、めっちゃ聞き取りやすい。めっちゃ憧れます、末永さんみたいな話し方、ああやってはっきり言う話し方。でもね、最近思ったんですよ、田辺ってでも別に滑舌は悪くないけど、ああいうなんだっけ、影穴の時とかに噛んじゃったりするのってあるじゃないですか。でもそういうのって、それってただ単にもしかしたらですよ、田辺が早口で言えないだけなのかなって思ったりした。普段話すのがゆっくりだから早く話すと焦っちゃって噛んじゃうのかなって思ったりもした。最近どうなんだろう、そういうわけじゃないのかな。やっぱ滑舌ちょっと問題あるのかな、田辺も。田辺さ、自分のペースで話したらもうとんでもないことになるんですけど、今もちょっと割と早口で話してるけど、今度影穴さ、自分のペースで行ってみようかな。そしたらちゃんと言えるのかな。影穴ってなんかめっちゃしっかりしなきゃだからさ、アナウンサーみたいにめっちゃハキハキ言わなきゃと思っちゃうんですよね。本日はご来場いただき誠にありがとうございますとかさ、そんなこと言うっけ。ありがとうございますとか言うじゃん。これが今の普通の速さだとして、で田辺のペースで話すと、本日はご来場いただきありがとうございますなの。いや、時間制限、確かに聞いてみよう今度。全然びっくりしたんだけど、今自分のさ、自分の話すペースだ。でもね、遅って思うでしょ。でもね、普段ね、田辺電話の時これぐらいのペースなんだって、話す時。そうそうそう、あんまり遅すぎるともうおばあちゃん始まっちゃってさ、おばあちゃん始まっちゃってさ、鼻まっちゃった、おばあちゃん始まっちゃってさ、なんか田辺だけ遅れて行っちゃっても嫌だからさ、聞いてみますけど、スタッフさんに。なんかふゆちゃんと話すときはめっちゃゆっくりになる。ふゆちゃんと話すときは話すときはゆっくりになる。でもももたんってめっちゃ早口だから、ももたんといると自然と早口になっちゃう。でめっちゃ噛んじゃう。
あ、ね、めっちゃ、ね、そう、前から気になってたんですけど、聞いてもいいですか？めっちゃ仲良くなった。なんだっけ、田辺トーク会あるじゃないですか。田辺マジで話すの遅すぎて、トーク会の時こそめちゃくちゃゆっくり話しちゃうんですよ。マイペースで話しちゃうんですけど、まあ終わりです、ガチャンとされるじゃないですか。大体話すの間に合わないんですよ。全部話すの間に合わないから、ガチャンってなった後も話してるんですよ。それでもなんとかだよねって話してるんですよ。聞こえますか？ 聞こえてますか、その会話。ガチャンってなった後の会話。あ、聞こえてるんだ。聞こえてるんですね。なるほど。他のさ、めっちゃ気になるの、田辺が、ね、田辺だけかな、あんなさ、花、終わりです、パシャーンって、大体メンバーとかみんなバイバイじゃん。田辺だけさ、田辺めっちゃさ、話すのゆっくりすぎてさ、伝えられないからさ、なんとかだねー、みたいな感じでさ、言っちゃうけどさ、それって田辺だけなのかな、他のメンバーだと、あれなのかな。あんまないのかな。まだ全然会話続けてくれるよね。もうなんか言わないと気が済まないからさ。だってそりゃそのね、会話なので。あ、他の子もそうなんだ。あ、みんな話してる。あ、じゃあいいや。じゃあ田辺もいいんだ。田辺だけなのかなと思った。でもさ、田辺ってさ、最悪だよね。話すのもゆっくりなのにさ 話すのもさ、ゆっくりなのにさ。しかも瑞希もめっちゃさ、耳悪いから聞こえない時マジで聞こえないんですよ。めっちゃ「え？」って言っちゃうし。壁の横からですね。まあ、はい、次の方に迷惑がかからない程度にお話ししましょそう、だから田辺のさ、例の方って大体、あれなんですよ。もう一度来て話すって感じ。申し訳ない。申し訳ないと思いながら、また後で、みたいな。やっぱさ、田辺もめっちゃ思った。スカイキスポさ、めっちゃ聞こえにくいですよね。海とか関係あるんですか？関係あるのかな？ね、そうなの、聞こえにくいんですよ、若干ね。幕張よりは聞こえづらい、若干。なんでだろうね。ね、会場の反響の問題とかもありそう。
何回か回るのと一度に眺めるのどっちがいいの？どっちがいいんだろう。それは皆さんの好みじゃないですか。いろんな話をしたいのであれば何回か回るので回る方が多分いろんなお話できると思うし、一度にたくさんお話ししたいんだったらちょっと長めなお話をしたいのであれば、長めのキャッチボールをしたいのであれば長めじゃない？それは皆さんの好みだと思う。そう、話す内容の尺次第それです。あ、今上限3枚なんですか、トーク会。初コメントだべさ、ありがとうございます。だからか。確かにいつも3枚でーす 3枚でーすっていう印象多い。確かに3枚でーす。確かに4枚でーす、5枚でーすはあんま聞かないかも。言われてみた。ああ、待機列を作らないため、そういうことなのかな。わからないね。なんでだろうね。まあね、確かに。こんばんは、こんばんは。確かにね、確かにね。ごめんなさい、めっちゃ姿勢正しく座ってたけどちょっと疲れちゃった。まあそうですよね。皆さんも長めにお話ししたい時ありますよね。すごい、まつげに髪の毛がつく。いや、足はしびれてないんですけど、ちょっと疲れた めっちゃ今姿勢悪い。普段から姿勢めっちゃ正しいよね。立ち姿が美しい。ありがとうございます。でも姿勢悪くすると顔半分しか映らないんですよね。でも田辺の配信で多分あれですよね、見てるっていうよりも聞いてる方の方が多いんじゃない？なんか作業しながらとか分からんけど。そんなことない。ダンスは習ってたよ、田辺。と、ダンスの前に新体操を習ってました。でも、田辺の習ってるダンスのところが、めちゃくちゃ姿勢に厳しいところだったから、多分姿勢、ちょっと気にしちゃうかも。無意識で。今日のメイクめっちゃ好きって言われるんですけど、メイクいつもと変わんないんですよね。
前髪がいつもよりも薄いぐらい、メイク何にも全く一緒です。やった、前のめりになってき、でも前のめりにならないとさ、ちゃんと言葉キャッチできないからさ、田辺の場合。そうです、無意識の色。うん、田辺のさショールームって大体聞いてる、だって寝落ちのために聞いてますっていう方もいらっしゃったぐらいだから、絶対作業用 BGM みたいな感じで聞いてる方いると思う。いいところでしたね、田辺のダンス習ってたところ、スクールみたいなところ。あ、でも田辺バレエは習ってないんですよ。バレエは習ってないけど、なんかクラシックバレエ的な踊りはしてた。うん、田辺は結構よく言われるのは、遠くからの時よく言われるのは、めっちゃ前に出て尺がちょっと若干ずれてるか、無意識です、無意識です、ごめんなさい、ずれてるか、聞こうと思って構えすぎてめっちゃ足開いてるんです。大体それ突っ込まれるんです。めっちゃ足開いてるね。そうそうそう、前は眠くなるとよく言われて、そうそう、だから田辺めっちゃ言われるんですよ。てか握手会の時に実際にいらっしゃったんですよ、何人か。寝落ちのために聞いてます、寝落ちらしいです、寝落ち BGM ですね。安田さんめっちゃ綺麗ですよね、姿勢わかる、めっちゃ思う。かゆい、3日の公演で髪を切ったら姿勢よくしてる。何田辺が姿勢良かったんですか、が良くてなんか影響を受けたってことですか。でも K2 の曲って姿勢いい曲あるかな、だいたい前のめりじゃない。だからいつもと違うところ筋肉痛になりましたよ、 K2 公演出た時、次の日。え、そう、バレエ習ってる方ってみんな姿勢綺麗なんですよ。だから田辺もバレエ習いたかった。はい、田辺はトーク会めっちゃ足開いて構えてるので、待ち構えてるので、皆さんのことどんどん来てください。そうそう、隣田辺のレーンの隣ミナルンさんなんですけど、ミナルンさん台に乗ってるんですよ、かわいい。ね、ソーダさんもめっちゃ姿勢綺麗なイメージ。ソーダさんと須田さん、キャノンティー、あと誰だろう、めっちゃなんかあれですよね、バレエしてたメンバーって姿勢悪い時ないですよね。言われてみたら姿勢悪いなと思う時ない。キャノンティーもずっと姿勢いい。
ミナルンさんとお話ししたいけど田辺人見知り出ちゃうからあまり話せません。あー鎌田さん、確かに鎌田さん小内ぐらいから仕上げめっちゃ綺麗だもんな。確かに鎌田さんも悪いイメージないな、姿勢。やっぱバレエはいいんだよ。ダンスを習う前にバレエを習ってるといいんですよ。バレエって全部の基礎って聞きました。だからバレエ習いたかった。そう、 K2 公演はミナルンさんのポジションでした。今話したい、話してみたい先輩、それこそミナルンさんとかかもしれない。田辺は11日久しぶりにチーム E 公演に出れるのでめちゃくちゃ楽しみです。1ヶ月以上ぶりですよ、田辺のチーム E 公演。めっちゃ久しぶり。須田さんの孤独なバレリーナの連続ターンすごかった。そうなんだ。キャノンティーのでも結構すごいって思っちゃった。あんま1回しか見てないから、ターンとシーンはあんま覚えてないな。キャノンティーめっちゃかっこよかった。田辺もやりたいと思ったもん、プリマドンナ。でも田辺バレ習ってないから、めちゃくちゃ多分おろろろろってなっちゃう。ああ、ベル公園、ベル公園はルカさんの衣装でした。開けて、ベル公園はルカさんの衣装でした。でも休憩で、ね、すごいマジでこれ本当に休憩の時に話した話なので、例えばの話なんですけど、休憩でもしもね、もしも休憩で孤独なバレリーナをするってなって、キャノンティーと、まあ、バレエ経験者、あとアーヤだから、アーヤで誰がプリマドンナの役をするかってなったら、キミちゃんがちょっとやってたらしい。あれキミちゃんかな、誰だっけな、やってたらしいんだって。キミちゃんがプリマドンナって話になった。はい、キミちゃんじゃないっけ、誰だっけな、めっちゃ面白かったんだよな。ごめんなさい、肝心なところ覚えてなかったな。わかんない、キミちゃんバレエやってないかもしれない。やってたよね、やってたよね、キミちゃん。ほんのり多分そこまでいっぱいではないんだけど、そうで、なんか踊り方的にナメちゃんだよって言われたけど、いやでも水木バレエ未経験だからって言って、で君ちょっとやってたよってなって、じゃあ君ちゃんじゃん、君ちゃんしかいないじゃんみたいになって、君ちゃんってなった。ほんのりらしいんですけど、ちょっとだけらしいんですけど、その話を思い出した。いやキャさんでしょ、いやそうじゃない、キャさんとキャノンティーとアーヤをバレエ経験者組を抜かして誰がやるかってなったの。
川島やってたの？バレエ初めて聞いたんだけど。ね、キューキプリマ選手権めっちゃ面白そう。確かにめっちゃ面白いな。えなちゃんえなちゃんってめちゃくちゃ体が硬いんですよ。めっちゃ体硬いんですよ。びっくりするぐらい体硬いんですよ。でもえなちゃん、カミフレのさライブの前とかみんなでストレッチとかしてたんだけど、えなちゃんマジで体硬すぎてびっくりした記憶がある。めっちゃ面白いんですよ。硬すぎて面白いの、一瞬回って。え、なんか体硬いって言ってもさ、まあ体硬いメンバーいるよねとかさ思っちゃうけど、えなちゃんの場合なんかもう硬すぎてもう一瞬回って面白いんですよ。みんな笑ってる、髪触れる、みんな。え、そう、えなちゃんめっちゃ体柔らかそうな顔してるのにめっちゃ体硬いんですよ。だから笑っちゃうんだと思う。2歳ちゃん、あ、西井ちゃんですね。あ、そうなんだ。西井ちゃん体柔らかそうな顔してるのに、めっちゃ体柔らかそうじゃないですか。いや、わかる。えなちゃんが体硬いのしょうがない部分あるのはもちろん理解してるんだけど、してるんだけどいや、それはもちろん理解してるんだけど、いや、本当にびっくりするんですよ。見てほしいぐらい。え、なんかえ、なんか普通体硬いってなってみんなが結構遠くまで手伸ばせるのに、自分だけ硬いってなったら普通なんかこうあれじゃないですか、あやばい硬い硬いんだよねみたいな感じで言うじゃないですか。えなちゃんの場合はもうなんかヘラヘラしてるんですよ。なんかうん硬いのって言ってめっちゃなんかうんキョトンみたいな顔してるからめっちゃ面白いんですよ。でもこれは多分その時に実際にいないと、その場にいないと伝わらない面白さ。ヘラヘラはしてないんですけど、なんかすごいうんコタンなんか不思議な空気感を出してくるから面白いんです。別になんかうん変な硬いのハハハとかじゃなくて、うん、え、そうそっちに近い、硬いですけど何かみたいな顔に近いからめちゃくちゃ面白いんですよ。めっちゃ面白い、えなちゃんって。え、嘘、えなちゃん見られてんの？えなちゃん元気？最近会ってないんですよね、えなちゃんに。言うてそんな会ってないで、でも 2,3 日なんですけど。
ちゃんいるんですか本当に。え、見えないんだけど。あ、ただ見てるだけってことなのかな。くしゃみ出そう。ん？えなちゃんが見てるんですか？あ、ショールームしながら見てるってこと。なるほど。動画上げてください。あ、わかりました。まあその機会があればあげますね。機会あれば許可を得て撮影してあげます。いや本当に面白いんですよね、えなちゃん。たぶん最近えなちゃんのそのキョトン顔がねめっちゃツボなんですよ。めっちゃ面白いです。結構ねえなちゃんの気味じゃんってね。え、なんか紙フレの9期の4人でいると、まあえなちゃんが一番まあ年下じゃないですか。でひなぴよがまあ、お姉さんみたいな感じで、でキミちゃんもツッコミ役みたいな感じで、でタヤビは割とそれを眺めてるって感じなんですけど、めっちゃ面白いんですよ。なんかこれなんとかだよって、これなんとかなんだよってキミちゃんとかひなぴよが言うと、めっちゃえなちゃんがちょ、うんみたいな、うん、そうだよ、うんみたいな、めっちゃ面白いんですよ。でも伝わんない、多分これ伝わんないの。めっちゃ面白いんですよ、ただ本当にツボで。あ、ごめん、この黒いやつでしょ、ごめんなさい、これですよね。壁じゃないんです、あの布団の中に埋もれてるミッキーのぬいぐるみの耳です、ごめんなさい。そう、最初の方にもなんかずっとカメラにゴミついてるって言われてた、ごめんなさい。耳なんですあれ、うん、絶対耳。めっちゃ面白いんですよマジで。本当にえなちゃんって面白いんですよ、見てて面白いんですよ。だから余計田辺を見ちゃうんですよね。なんか最近カミフレでいる時はもうなんかそれを見るのが楽しみみたいなところある。田辺えなちゃん絶対短く、なんかそのうん顔は無自覚なんかどういう顔みたいな。いや別に観察が好きっていうかそういうわけじゃない。田辺もなんか気になったりっていうか、なんていうの、別に見守ってたくて見守ってるわけじゃないんですけど、まあそういうもともと話す側じゃなくて人といる時聞き役が多いんですよ。人の話を聞くのが好きだから聞き役が多いんですけど、めっちゃ面白いんですよ。いや本当に面白い。え、そうそう、でキミちゃんのツッコミもまた鋭いんですよ。でもねキミちゃんもねめっちゃえなちゃんのねそのね顔ツボみたいで、この間キミちゃんと見た時めっちゃ笑ってた、ずっと笑ってた。何なのその顔って言って、だけど何なのその顔って言ってもえなちゃんはずっとんみたいな顔してるから本当に無自覚なんだと思う。でひなぴよはなんかもう気にしないで、え、だからこれはこうなんだよって教えてるんですよ。だけどでもえなちゃんはんって顔してる、めっちゃ面白い本当に。でも伝わないのが悔しい。でこの間泣きそうになり、久しぶりに笑って泣きそうになりましたもん、田辺めっちゃ面白かった。
いや、あの顔で笑わないひなぴよもすごいと思う。なんか瑞希とキイちゃんめっちゃツボって本当に面白かったんですよ。面白くてずっと笑ってたけど、ひなぴよは 別になんか動じないで普通に「え、だからえなまるそれなんとかだよ」みたいな感じで普通に言ってたからめっちゃ面白かった。本当に面白い。腹筋割れるかと思ったもん。ボイトレの後だったんですけど、またお腹痛くなりましたもん。ボイトレするとめっちゃお腹、腹筋使うからお腹痛いんですけど、めっちゃお腹痛くなりました。え、そうそうそう、それのひなぴょんも面白い。動じないで言ってるひなぴょんもめっちゃ面白い。めっちゃ漫才ですよ。本当に漫才ですよ。髪筆だと水木とね、誰だろう、ラブリンさんとかめっちゃ聞く側です。ラブリンさんも、でもたまにラブリンさんね、面白いんですよ。めちゃくちゃ面白いんですよ。弾けてる。キャハハみたいな。めっちゃ面白いんですよね。アオミさんはツボが違う。多分ツボとかじゃなくって、多分ひなぴよの場合は本当にちょっとお姉さんみたいなところがあるから、お姉さん気質ってわけじゃないけど、そういうところがあるから、そのツボ以上に以前になんか多分教えなきゃみたいな方が強いんだと思う。分からんけど。でもツボでも確かにひなぴよ、笑いのツボそんな強そうだな。田辺もね、めっちゃあれなんですよ。笑っちゃうんですよ、なんでも。水木ね、めっちゃ笑っちゃうの。人のくしゃみとかで笑っちゃうぐらいだから。ほんと失礼なんですけど。笑っちゃうぐらいだから。ほんと笑いが浅いんですよ。ツボが浅いんですよ。そうそう、面倒見の良さが勝っちゃうんだと思う。いや、でもくしゃみって言ってもめちゃくちゃ癖の強いくしゃみじゃない限りは反応はしないです。普通のヘクションだったら全然笑わない。「ヘイブエーみたいなくしゃみだったら笑っちゃう。田辺基本笑ってるかもしれない。見て笑ってるかもしれない。今マスクの時代で助かってます、田辺。マスクだから笑ってもバレないじゃないですか。ゆうゆさんはいたら、もうゆうゆさんの笑い声がなんかみんなの笑いを誘うんですよ。多分ゆうゆさん笑ってたらつられて笑っちゃう。そんなくしゃみ誰がするの？え、なんか道歩いてるときおじさまとかしてますよね、よく。いや、バレないですよ。だって通り過ぎるときだもん。ここでくしゃみとかやって、田辺ここでくしゃみしても笑ったのここからだから絶対バレない。
確かに遠く慌てニヤニヤしてるのマスクで隠れて助かったよ。確かに皆さんはそうですね。テレビはさ DD ウェルカムとか言ってるからさあれだけどさ、あの単押しじゃなきゃダメみたいな方のところのメンバーのところに行くときニヤニヤしてたらバレますもんね。いやテレビもさすがにそんな爆笑はしないです。あの一人で歩いてる時ですよ。メンバーといたら笑っちゃうかもしれないけど一人で歩いてる時にまあクスって笑う程度なので本当にもうマスクしたら絶対わかんない、うん、ぐらいです。なーんって笑わないです。いや本当にそれ一人で歩きながら爆笑したらやばいですよ本当に。そう、なんだっけ、何かを言おうとしたんだ。田辺ね、この間そう一人でお散歩したって言ったじゃないですか。お散歩したって言ったじゃないですか。ずっとねすごい可愛いと思ってた服屋さんでお洋服を買いました。リサーチしてました。買いました。夏物です。思いっきり夏物。もう袋も可愛いんですよ。めっちゃ可愛い。そうなんです。ワンピースじゃなくてワンピースもねめっちゃ欲しかったけどワンピースは結局悩んじゃうから買わなくて普通にトップスを買いました。ダーリッチっていうお店なんです。かわいい。なんか最近ちょっとね系統がでもわかんない、今だけかもしれないけどちょっと大人っぽくなりたくって、うん、そうダーリッチ、え、めっちゃおしゃれですよね。袋もめっちゃかわいいんですよ。大人でしょ。なんか最近田辺は大人になりたくってね大人っぽい服好きなんです。カジュアル寄りの大人っぽいみたいな。ここのダーリッチっていうさお店がめっちゃ可愛くってめっちゃ可愛くってすごい顔してた。絶対早く着たいです。この服全部の服可愛いんですけどどうしようと思って。でもなんかそのダーリすごい憧れてたんですよ前から。憧れててそう、もう二十歳もねちょうど超えたし憧れてて、だけどあるじゃないですかそういうちょっと憧れてるお店、何か欲しいけど何か一つ欲しいなっていうの分かります？皆さん いつのトーク会できるか分からない、ちょっと先かもしれない。そうあるじゃないですか、どうしても何か1枚欲しいと思ってそこのお店の服1枚どうしても欲しいと思って全部可愛いんですよ。全部可愛いのでめっちゃ悩んでもうずっとネットでもその前日とかその前の前の日とかからもずっと悩んでもうどうしよう、めっちゃ優柔不断だからめっちゃ悩んで買いました。
長袖、長袖じゃないです、夏なんですよ、真夏だからもうちょっと先、まあ今は寒いんですよ。そう、本当はもう2枚ぐらい買いたかったけどちょっと我慢した。偉いでしょ。いやでもね、田辺も本当はね、もう 3枚ぐらい買いたかったです。本当は行く前までやばい、3着ぐらい買いたい、欲しい、めっちゃ可愛い、どうしようどうしようって思ったけど、そう、ちょっといいお値段するの、欲しい欲しい、どうしようどうしようって思ったけど、実際にお店に行って、いやでもこれからまた何かを買うかもしれないから、とりあえず1万にしておこうと思って1万にしておきました。偉い自分と思って、でももうあの服どうしよう、また後からやっぱり欲しいってなって売り切れちゃったらどうしようとか、なんか、わかんない、そこまでお高くない感じかな、わかんない、ファンの、その方っていうか人それぞれじゃないですか、お金の価値観、田辺はちょっとお高い感じでした。いや本当に可愛いの、ここのお店。いやでもセールを狙う、でもねここのお店ねセールあんまやってなさそう、てか多分セールの前に売り切れちゃうんですよね、もうなんかもううんうんうんって思いながら、可愛いでもちょっとと思って、ワンピースめっちゃ可愛かったけど、ワンピースでもちょっといいお値段するしなと思いながら、トップス1枚だけ買いました。そう、でしょ、綺麗で可愛い、田辺最近大人化目指してるんです。でもちょっと見てくださった方だと分かると思うんですけど、わかんない、クーリッシュ、ダーリッチ、クーリッシュ、どっちが好きですか。夏になるとめっちゃ迷いますね。今、どっちも好きです。はい。そう。なんだろう、何の話でしたっけ。そうそうそう。なんか、髪の毛を切ってからめっちゃ、田辺、カジュアル寄りだったんですよ。でもカジュアルな服も買ったんですよ。だから我慢したんです。水木だから我慢したの、買ったんですよこの間、先月買ったんですよ。でもゴテゴテのカジュアルも好きなんです、 X ガールとか、 X ガールめっちゃ可愛い、あそう X ガールで買ったんですよ。これ内緒にしようと思ったのに言っちゃった、そう X ガールで服買ったんです。これもトーク会の時、いつかのトーク会の時とか来ますね。ナイリッチももうちょっと、まだね夏なんですよ、これめっちゃ夏だからもうちょっと先に来ます。そうでもね X ガールの方はちょっと安売りしてたんです。そうなんです。でしょ、結構甘めなの、甘めなんだけどフリフリしてないんですよ、大人っぽい甘めみたいな、わかる、伝わる、やばいね、なんかね、そう服の話になるとちょっと前からそうなんだけど、めっちゃいっぱい喋っちゃう。そう甘めな感じなんだけどフリフリじゃないの、フリフリじゃないの、田辺気分わかる、わかる、そうお上品な感じなんです、上品な可愛らしい子って感じ、可愛らしい大人みたいな、ごめんね、ちょっと田辺の話に付き合えない方いるかもしれないんですけど、田辺この話したいから話させてください。ごめんなさい、ちょっと話させて。
そう、大人の可愛さ。そうそうそう、え、そう、色味がめっちゃ可愛い。そう、色味は可愛いけどデザインがそう、そうなの、そうそうそう、めっちゃ可愛いんですよこれがやった、めっちゃ可愛いんですよ。そうなの、色味がねめっちゃパステルとかで、もう田辺最近色物めっちゃハマってて、なんかああいうマカロンみたいな色のねお洋服とかめっちゃ可愛くって、そうなんだけど、でもそれでフリフリだと可愛すぎるんですよ。だけどあのいい感じに、いい感じにデザインはカジュアルなんですよ。普通フリフリしてないの、だからめっちゃ可愛いんです。熱いでしょ。いやだってタイムも本当にね可愛いと思ってたんです、ずっと可愛いと思ってたから、本当に嬉しいんですよ。やっと買えて、通販で頼もうかなと思ったんですけど、いやでも送料かかるしなんかなと思って、実際にお店にちょうど行く時があって、おめでとう、ありがとう。そう、え、メンバーは誰も着てないと思う。え、そうだからメンバーが着てないからこそ誰にも話が、まあ、あ最近会えてないしメンバーに、そうなんかお仕事する機会はあるけどあんまり会えてなくって、会えてもちょこっとだけで、そう服の話できなくって、あってこのさブランドの話をしてさ、多分知らないメンバーとかも結構多そうだからさ、知らなくてへーって終わっちゃいそうじゃん。だからもう話す人がいなくって、だからここで話してるんですけど、皆さんに伝わってほしい。メンバー着てるのは見たことない、でもめっちゃ可愛いと思ってたんです田辺前から、めっちゃ可愛いんです。いや田辺暇さえあればインスタの服とか化粧品とかもめっちゃ調べてます。2じゃないよで着てたトップスはどこ、2じゃないよ、いつの2じゃないよだろう、何色の服だろう。お披露目楽しみにしてください。だいぶ夏だと思うんだよな。めっちゃ可愛いの。あ、茶色のやつ。茶色のやつはディーホリックです。韓国のブランドです。ブランドとかお店で買いました、通販です。え、でしょ、ワンピースめっちゃ可愛いんですよ。ワンピースめっちゃ可愛いの、めっちゃ顔すごいね。ワンピースめっちゃ可愛いんですよ。だからワンピースめっちゃ顔、ワンピース買おうと思ってたんですよ。トップス今1枚買ってある1枚と、あと他のやつと、そのワンピースお店のワンピース1枚3枚買おうと思ったんですけど、さすがにさすがにさすがにちょっと我慢しようと思って我慢したんです。え、そう可愛いと思う、目わかる。田辺さ、え、そうでもすごい嫌そうな顔に見えるじゃん、だからよく誤解されるんです。こういう顔しちゃうの、可愛いっていう時こういう顔しちゃう。ね、ワンピースってね、そう田辺も最近めっちゃワンピース欲しくってさ、最近なんかトップスにデニムばっかり、まあ、デニムいっぱい家にあるからなんですけど、デニムばっかり着ちゃうからさ、カジュアルが好きで、そうそういう格好が多いから、ちょっと飽きたなと思ってきてさ、
でしょ。そうだからメンバーが着てそうで着てない服なんです。着てそうっていうか着てないんです。着てないんです。着てないで、着てないですよね、この服のお店。絶対着てないと思う着てないと思う。だから話せなかったの、誰にも。だから今めっちゃここで爆発して話してるんですけど、本当に可愛いんです。ちなみに田辺はピンクの服買いました。ピンクのトップス買いました。だからもうちょっと夏なんです。そのピンクもめっちゃ可愛いんですよ。なんか薄いピンクで、薄いピンクな、ピンクなんです、ピンクなんですけど、デザインがフリフリしてないからめっちゃいい感じに着られるんです。めっちゃ可愛い。今日の髪型合ってる、可愛い。本当ですか。じゃあ今度遠くからの時この髪型しますね。めっちゃ褒められたから。着てないですよね。で、ぬぬとか言ってちょっと落ち着いてきた。そう、そうなんです。はい、ごめんなさい。なんか疲れちゃった。勝手に騒いで疲れちゃいました。なんか ME、 何メメっていうのかな。 MEME 初めて聞いた。ピンクのオーバーオール。でも最近さ、色物の服流行ってますよね。今年さ、なんかカラフルな服結構流行ってるよね。え、ほんとだ、かわいい。初めて見たこのお店、ありがとうございます。こんなお店あるんだ、めっちゃかわいい。かわいい、やっぱピンクってかわいい。そう、ただ最近淡い色がめっちゃ気になるんです。うん、そろそろ配信終わろうかな。だいぶもうちょっと喉がね、痛くなってきました。いっぱい喋った。大々柄のフーディーめっちゃ似てた。あああれですね、ジェティのやつですね。あれお気に入りです。ちょっと疲れちゃった、消耗しちゃった、疲れちゃった。ありがとうございました。前半ののんびりさんごめんなさい、いきなりテンション高くなって勝手に疲れ、勝手に話して勝手に疲れちゃった。ありがとうございました。ちょっとそろそろ喉が痛いので終わりたいと思います。はい、喉癒して聞こようと思います。ありがとうございました。久しぶりに田辺の服の話ができてめちゃくちゃ嬉しかったです。まあ自己満みたいなところがあります。分かんなか、あんま分かんなかった方ごめんなさい。ありがとうございました。満足です。ありがとうございました。おやすみなさい。バイバーイ。